晴れ渡った大空の下、青い海と豊かな大自然が広がる常夏の島ハワイ。悠久の時の流れとともに様々な民族が融合し、ドラマチックな歴史や伝統文化を紡いできたハワイを舞台に、環太平洋地域の人々が一堂に集う文化の祭典、第18回ホノルルフェスティバルが今年も華やかに開催されました。18回目を迎えたホノルルフェスティバルは、今年のサブテーマである Bonding Together, Hand in Hand、 つながれ広がれ世界の絆を合言葉に、貴重な伝統文化を通して日本やハワイ、環太平洋地域の人々の相互理解を図るとともに、さらなる親睦や交流の場となることを目指しています。非営利団体として活動するホノルルフェスティバル財団は、これからも様々な形でハワイと他の国々との絆を深め、環太平洋地域の文化交流を促進し、支援するための活動を推し進めてまいります。今年もたくさんの方々にご参加いただくとともに、多くのボランティアの熱心な活動に支えられ、盛大に繰り広げられたホノルルフェスティバル。ホノルルの春を彩る一大カルチャーイベントは、きっと多くの人々の心に素晴らしい記憶を刻んだことでしょう。ハワイコンベンションセンターがフェスティバルのメイン会場となります。会場内には広々としたお祭り広場が設けられ、多彩なパフォーマンスに対応できる大きなステージをはじめ、展示や実演のためのクラフトフェア会場や、観客と直接コミュニケーションが図れる特別エリアなどが用意されています。フェスティバルのオープンに向けて準備が進む会場では、ハワイの学生たちに環太平洋地域の文化を紹介するエデュケーショナルスクールツアーが毎年行われています。和やかな雰囲気の中、さまざまな伝統文化を実際に体験できるこの教育プログラムは、フェスティバル参加者と地元の学生たちが直接触れ合える貴重な場となっています。食事やエンターテインメントを楽しむ神前の夕べは、フェスティバル参加者と地元の人々との親睦を深めるディナーパーティーです。会場にはハワイを代表する人気レストランが勢ぞろいし、ゲストはバラエティに富んだ料理を満喫。ステージでは連続出場グループの表彰式や、さまざまなパフォーマンスが次々に披露されます。フェスティバル期間中はコンベンションセンターに加え、大型ショッピングモールのアラモアナセンターと、観光客でにぎわうワイキキビーチウォークにパフォーマンスステージが登場。各会場とも多彩なプログラムが舞台狭しと繰り広げられ、終日大きな拍手や歓声が鳴り響いていました。ホノルルフェスティバルのフィナーレを飾るグランドパレードは、賑やかなワイキキを舞台に開催されます。カラカワ大通りには色とりどりの民族衣装をまとった国際色豊かなグループが次々に登場。沿道に詰めかけたたくさんの見物客は、普段なかなか目にすることのできない伝統文化の共演を大いに楽しみました。アロハの心が満ち溢れるフレンドリーな楽園ハワイで開催される国際的なカルチャーイベント、ホノルルフェスティバルは、たくさんの出会いとともに文化交流の輪を広げてきました。
大切に受け継がれてきた伝統文化を守り、次世代へと伝えるため、今後もこのフェスティバルに参加してくださる多くの方々と共に、さらなる進化を目指してまいります。ハワイの地に芽生えた友情の絆は、これからもますますその枝を広げていくことでしょう。